スニークしながら、やっぱ無理でしたね。来てください、来てください、ファントムさん。あ、いらっしゃった、いらっしゃった。あー、引っかかってくださりませんでした。まだ見ぬ土地を求めて突き進め、このワールドの全てを手に入れろ。目標は全バイオームでの建築だ。いざ世界征服クラフト。ここは魔女の、おいおいおい、邪魔すな邪魔すな、おい。どうも皆さん、マグリーでございます。お元気でいらっしゃいましたでしょうか。というわけでね、本日も、世界征服クラフトやっていこうと思っているわけでございますが、先日のカメいかがでございましたでしょうか。めちゃくちゃ水垂れてきてないですか。間に合いましたか今の。めちゃくちゃ水垂れてきてないですかこれ。あ、つかここは穴開いちゃってるんですねこれね。それでは本日も世界征服クラフトやってまいります。ショーター。本日もですね、前回にお届けした新しいことを始めようの一つ、ファンタムのやつをいっぱい集めるやつ作るぞー。なあお前ら、作るよね。何色ですか。なので前回の動画から一度も寝ておりません。前回の動画も寝ることは叶わなかったので、今日も寝れませんので、もういつでもこんにちはしちゃうような状況ではございます。ファントム様を自動でカリカリできるものをね作るんですが、昔作ったのとちょっと違う感じのやつがありました。また今日のもめちゃめちゃ簡単でございます。そして一個大事なことがございます。ドロップ増加がついて、ダメージ増加で範囲ダメージもついてるっていうこの剣、これがあれば大丈夫ですね。たったこれだけ。何でもいいからガラスと、フェンスゲートですね。氷なんですけど水ですね。鉄格子と、あの、何でもいいからブロック、まあ、これだけで作れてしまいます。いや今回そんなのでいいのかなというようなね。まあまあまあいいじゃないですか。そろそろ夜になろうとしてるタイミングでございますので、まあ、一旦作ってみましょうか。123123、ここから12、こうかな。はい、スペースとしてはですね、123456777かけ7ですね。はい、7×7 ですね。でここを分かりやすいように、変えておきましょう。パパパパ、足りません。扉、扉ここ置きます。真ん中がここになるんですけれども、1個上げていただいて、あとはこうやって囲っていただきまして、こうですね。で、こんな感じになればベストでございまして、でこうやってここも、そうだな、 7×7 のスペースの真ん中のこの 3×3、 この中でステイする形になります。ここ階段でもいいかもしれませんね。階段を用意してみたいと思います。で、スニークしながら、やっぱ無理でしたね。こことここを階段にしまうことで、これシフトすることで入っていくことが可能となります。でここを閉じてしまいます。ほんと作り方は簡単です。ここまで来ましたら、ここにブロック、ここに、鉄柵で、ここに、ブロックで、その周りにですね、鉄柵をつける、ここ取る、はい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 、次のフェンスゲートでございます。こんな感じで設置していきましょう。もちろんですね、これ全部オープンです。でこの上にブロック置くじゃないですか。でここはですね、全部置きましょう。続きまして、外側に、はい、なんだこれ、はっ、そうこの土ブロックの外側ですね。でこの後もちろんこの土ブロックも通るし、フェンスゲート開けます。まあ、そんな感じですね。そういたしましたら、もう残された材料といえば氷だけ、この四隅に設置し、手で潰す、手で潰す、はい、ご覧ください。これにてですね、完成であります。入ります、閉じます、上向くでしょ。で F3 表示させてください。この角あるじゃないですか、要するに真ん中に向いて、あの敵が来るまで待つって、降りてくるまで待つっていうか、もうこのまま AFK で可能でございます。完成しましたね。あとは夜まで待ちますか。その間、私ずっと、やりたいなと思っていたことがございます。ここの職場拠点ですね、ビーコンを張り巡らせる、これやりたかったんですね。
ビーコン設置した、ほら右上見てください。完璧に設置できてないですけど、もうすぐ夜が来ちゃいましたので、あそこに5つ設置して、で、そこにも5つ設置して、あと何箇所か設置しようかなっていう段階だったんですけれども、はい、お、来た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 、ほ本当にうまくいくのでしょうかこれ。ということで一旦この夜放置してみますかね。出てくる可能性もありますので。いやいや、すぐ朝なるし。私は何で遊んでいたんですか。よし、じゃあビーコンをね、やっていきましょうか。よし、あ、多分落下ダメージでいってしまわれると思いますので、こうは、お、お、なになに今のピクショー、うん、体勢体勢、はい、これで、全部つけることができました。はい、皆さんご覧ください。ここにね、ビーコンを設置しようとしてたらもう湧いちゃったので、一旦このまま行ってみましょうかね。来てください、来てください、ファントムさん、ファントムさん来てください。引っかかっていただけませんね。一旦通り抜けて、先ほど一旦通り抜けてくださったんですけれども、あー、ダメですね。あ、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 こういうことです皆さん。はいはいはい、今のようなことがもうちょっと頻繁に起こってくれればいいんですけど、なんか場所が悪いのかもしれませんね。ファントムさんたちも飛びづらいような、周りにちょっと大きな建物とかがあったりで、もしかして引っかかりづらいなんてことがあるかもしれませんね。あ、いらっしゃったいらっしゃった、あー、引っかかってくださりませんでした。ファントムさん、引きづらいの。なんかこの辺りに引っかかっちゃってたので、救出に今来ました。普通にここで倒したらええやないかいというぐらいの感じになってるじゃないですか。よし、それでは引っかからないということが確定判明いたしましたので、ちょっと入れていきましょうか。それとここの、修復が必要になってまいりました。こういうことですね。これでどうだろうかと。引っかかってらっしゃいましたね。さっき来ようと思って来れなかったみたいなのが多少は減って良くなるのではないかと勝手に思っておりますが、いかがでしょうね。一部このようにトラップドアつけとこうかと思います。はい、夜になりました。その間にビーコン増やしておきました。どこにいてももうあの届くようになりましたよ。そんなビーコンバッチリ、ワールドになりましたこちらでございますが、ここのポジションここでね待ってみますか。引っかかるだけでございました。このトラップドアがある方にやっぱ集まってきてるんですよね。だからここをもうこうしちゃえばどうなのかなと。こうすると、はい、この方向を定めてしまえば完全に取りっぱぐれなくやれるかなと思うんですけど、あ、なんとかなるかな。攻撃が一人にでも当たれば、あ、大丈夫だね。狙うならここなのかもしれんですね。もっとここが違うブロックだといいのかなと思うんですけど、なんかいいのないですかね。さあ、夜になってまいりました。では湧いたのでここでちょっと待ってみたいと思います。当たり判定を出しながら、あ、もうそうするとここへ入ってこれさえしないのか、やっぱりトラップドアだと難しいということなんでしょうかね。はい、鎖を設置してみました。引っかかりましたね。はい、どんどんこっち来ます、どんどんこっち来ますね。もっとだから
ろうそくはこうやって宙には浮きませんし、だから使えるのは鎖もしくは鉄格子ってことになるんですけど、両方をこう同時に叩くことができればいいんですけどね、なかなか難しいですね。様々な方がねこの作り方されてますので、みんなもね見たことあるあの形かもしれませんけど、ちょっと改造をねしてるし、手と手を加えておりますので、でかつですね、どれがいいんだろうなっていうところで今いろいろと検証してるところがありますね。はい、あ、こんな感じですね。たまーにちゃんとまあ被膜は集まっておりますので、結果オーライで、本日も最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。はっ、明日はなんじゃ。おー、OK! Hold on.